オッケー、タジミン、ドラゴンゲート、そしてオンデイルがこのタジミンに帰ってきたぞ。拍手。まあ前回自分は怪我で試合ができませんでした。そしてヨシキも最近ちょっと目の負傷で試合しなかったですけども、この立ちに間に合いました。そしてシュンスカイウォーカーも1ヶ月半の海外遠征を終えてこの立ちに帰ってきました。ようやく時立ちに水波にゆかりのあるこの3選手が今日はデトロフィーですよ。オッケー。今日はね、たくさんの子供たちも呼んでます。子供たち、盛り上がる準備はできてますか？ここが一番元気よ。こちら、子供たち、盛り上がる準備できますか？オッケー、最後の楽しみ、盛り上がる準備はできてますか？オッケー、じゃあ最後はよしきがきっちり締めてくれよ。それでは第1からメインまで皆様温かいご声よろしくお願いします。試合前にちょっと個人的なことですが、ここにもね書いてある通り、我が母校の多治見高校が今年で創立100周年を迎えます。まあ今日の試合ぜひ勝ってこの100周年祝福したいと思います。今日ねこの会場にも多治見高校の OB の方や後輩たちたくさん来てるでしょ。ぜひ問題流を応援して一緒に100周年お祝いしましょう。そしてさらにこの試合オープニング盛り上げてもらうために、この試合前のゴングを叩いてくれる元気なちびっ子を募集したいと思います。それでは試合前のゴングを叩きたい元気なちびっ子は手を挙げてくれ。せーの、はーい。いやー、影さん選んでいただいてよろしいですか？はい、もう一回、はーい。みんな違いに元気なね、こっち側の、ね、子供たちも負けないように試合中もっと大きな声よろしくお願いします。じゃあこちら見て、じゃあまず皆さんに挨拶お願いします。こんにちは。自己紹介する前に、この帽子見たら僕は分かるんですけども、僕がね、過去に地元で時津の方で通ってたスポーツ少年団の野球の子だよね。はい、ということでドラゴンゲートは初めてですか？はい、初めてです。はい、じゃあドラゴンゲート初めての
トキスポ少年団のちびっ子、お名前を元気な声でどうぞ。了解、トエコです。ソラト、ソラト、じゃあソラト君、ドラゴンゲートの戦車は分かりますか？初めて来たんで分かりません。じゃあ、まあ、僕がスポーツ少年団の OB ということで、今日は元気な声でこの問題を応援してくれますか？はい。じゃあ最後、ソラト君の言葉で問題を頑張れて大きな声でお願いします。問題で頑張れ。 OK、 みんなもよろしくお願いします。はい。最初から花火を寄せるお三人ください。
Thank you.
皆さん、たくさんのやったんですけども、残念ながら試合は負けてしまいました。まあ、それでも時相撲少年団のみんな、そしてたくさんの子供たち、そして多治見高校の OB 後輩の皆さん、そして時多治見水波の皆さん、たくさんの応援ありがとうございます。このあと休憩挟んで、ね、後半加藤芳樹、そしてシュースター豪華が出ます。後半はこれ以上の盛り上がりで多治見の熱いところ見せてくれよ。それでは、じゃあな。そうだ、そうだ、そんなもん聞いてない。
たくない、どう痛い、どうだ、あっちだ、もう大丈夫ですか。Oh, God.
自分の1年と比較してもらいたくない気持ちは分かりますけど、
何をやりたいかも全くわからない革命家気取りのあいつとは馬が合わないようです。あいつの口から参ったって必ず言わせてやりますよ。次の多治見大会僕が勝ちます。今日は初めて同期の加藤君とタッグを組んで加藤君の地元多治見大会、まあ加藤君久しぶりの試合だったみたいですけど、よかったですね。たくさんの知り合いの前で僕のおかげで勝利することができて、まあ僕がメキシコで歩んできた1年間は君たちが歩んできた1年間とはまるで違う。一緒にしてほしくないですよ。まあその分差は歴然だったと思います。今度の地元凱旋大会は自分の力で勝てるようにもう少し頑張って練習してください。ありがとうございました。本日のメインイベント、多治見タッグマッチ60分一本勝負を行います。赤コーナーナチュラルバイブス162cm 70kg UT身長体重不明ストロングマシンジェイ175cm 115kg ビッグボスシミテイブース172cm 75kg ケイティアー。青コーナーディブラッツオープンザブレイブゲートチャンピオン168cm 82kg イシヒー163cm 72kg ヒャバウン180cm 100kg 完璧。岐阜県時市出身多治見高校卒業183cm 100kg 俊スカイウォーカほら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 
Yeah!
はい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 。何がしたいんだ。お前が何がしたいんだ。止まる。一回上がるこの野郎。サーティン。はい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 。Boom!
そうそうそう。いやいやいや。多治見大会、本日もたくさんのご来場誠にありがとうございました。本日の多治見大会は何といっても岐阜県土岐市出身お隣、はい、で多治見高校の問題流、はい、そしてね旬スカイウォーカー、はい、そして加藤陽式の地元凱旋大会として行いました。はい、まずはもんちゃん、どうでした今日の大会は。ね、前回自分が試合できなかったので、ようやく、ね、この3人が集まった初の凱旋大会になりまして、まあ、子供たちもたくさん、ね、今日多かったね、呼んでたんでね、あの本当に近年稀に見る問題流コールが、いやいや本当に会場全体から、はい、ね、すごかった。まあ、あの本当個人的にですけど、ね、自分の母校、はいはい、旬スカイウォーカー一緒なんですけど、多治見高校が100周年ということで、すごいね、歴史ある歴史、ね、あのドラゴンゲートも来年お25周年、まだまだじゃん。いやいや、でもね、やっぱドラゴンゲートを見習って100周年目指して いないかもしれない。いやいや、もちろんいないかもしれないけども、まあ、でも本当にそういうふうにね、あのどの下に下にこうやってつながっていくね、あの団体になっていけばいいかなと思って、そうね、歴史を作っていきましょうか。でもね、子供たちたくさん呼んだんで、はい、あの子供たちは何、少年野球チーム、あのね、なんか僕が今日ゴングキッズであの上がってくれた子は、うん、ね、あの偶然にも本当あの僕が在籍してた通ってた地元のスポーツ少年野球のチームで、なんか、ね、聞く話によると旬もなんか、ね、サッカーやってたみたいです。サッカーの地元の子が来てたみたいな。あ、なるほどね。まあまあ、そういうね、地元の子供たちも今日大勢集まっていただきまして賑やかになりました、はい、また来年帰ってきましょう。いや、もちろんです、ね、もちろんです、もちろん、はい、また3人で必ず帰ってきますんで、東野は僕らが盛り上げますんで、はい、はい、よろしくお願いします。ということで本日の多治見大会も皆様ありがとうございました。じゃあな。